つつじが丘公園は群馬県の館林市にあります。小高い丘一面に1万株ものつつじが植えられ、まさに世界一と言われるつつじの名所です。高さ5メートルにもなる巨大な古木や樹齢800年の山ツツジなど、他では見られない珍しいツツジがあるのも見どころの一つです。江戸の初め、当時の館林の城主榊原康政に愛されたおつじの方という側室がおりました。家臣や城下の者たちから好かれる美しい方でしたが、いじめに遭い、身投げをしてしまいました。康政は、おつじの方の霊を慰めるため、おつじの名にちなんで一株のツツジを植えました。この時のツツジが、今のツツジが丘公園の始まりと伝えられています。また、寛永4年に移植された山ツツジの名木808株は、その昔、新田義貞が妻の高等内事のために植えていたツツジと言われ有名です。22代の城主秋元幸友はツツジの保護に心を砕き、枝を折る者は指を切るとして、枝を折る心得者を取り締まりました。こうした歴史と保護があるため、館林のツツジは今も華麗に咲き誇ることができるのです。